ファイナルファンタジーエクスプローラーズ、最大4人のパーティープレイが楽しめる新しいファイナルファンタジーが登場。ジョブシステムの概念を加え、それぞれの役割がより明確に。ナイトやパラディンなど敵の攻撃を引きつけ防御するのはタンカーの役割。モンクやクロマ同士など高い攻撃力で相手を圧倒するアタッカー。白魔同士などヒーラーはあらゆる回復能力に優れ、後方から仲間を回復。時魔同士などのサポート役、パーティーを補佐する後方の支援役がバッファーの役割。さまざまな種類のジョブがパーティープレイをより熱くする。新たなシステムトランスの力を使い、シリーズキャラクターの力を借りろ。シリーズキャラクターはまだまだ登場。そして襲いかかる召喚獣たち、仲間と共に討伐せよ。新たな冒険が今幕を開ける。集え、クリスタルを求める冒険者たちよ。ファイナルファンタジーエクスプローラーズ、12月18日討伐開始。